間取りの学校3時間目です。よろしくお願いします。今日は、まずこの絵から見てもらいます。アリの巣、イコールアリの家ですね。アリさんの家は、入り口が地上にあって、そこから各部屋に分かれているところは、一つの通路を使って行くイメージですね。こういう歩き回る線のことを一般的に動線と言います。動く線と書きます。この動線、アリの場合は部屋と部屋の行き来をすると言っても、一回廊下に出るみたいな感じがありますけど、それでは人間様の住宅はどうなっているかというと、キッチンで調理をして、それを食事を運んだりとか、洗濯物で干しに移動したりとか、掃除で家中を動き回ったりとかという、いろんな動線があります。そして、この住宅の動線は一般的に短い方がいいというふうに言われますよね。でも、動線が短いほどいいかっていうと、実はそうでもないんです。例えばこの写真の住宅、素敵な庭があって、それを囲むような配置になっていますが、廊下、あるいは縁側といったものが長く作られていて、そこをゆっくりと歩きながら庭を楽しむということが価値になっています。こういった場合、動線が長い方がいいというか、長いものにも価値があるということになりますよね。もう一つ写真を見ましょう。これは韓国にあります平山書院ですが、ほとんど動線しかないような建物です。大自然の中をゆっくりと歩きながら思想にふけるといったことは、この動線空間があってこそだ。そういった建物になっています。そんなことで今日は間取りの動線を考える。しかも何から考えていけばいいかということをテーマにしようと思っています。では本日のテーマいきます。本日のテーマは動線は洗濯物が決めるです。本当洗濯物が動線を決めるなんのこっちゃっていうふうに思うかもしれません。実は家の中の住宅の中の動線を考えるにはいろんな考え方あるんですけれども、洗濯物の動線から考えてみるとは面白いんじゃないかと思って、取り上げてみようと思いました。よいしょ。洗濯物を洗濯物の一生ってことで、一通りの動作をですね、書いてみました。基本的にまず洗う、そして干す、それから取り込む、畳む、しまうといった一連の動作がありますね。そしてまた服を着て、それを着終わったら洗濯物として洗うというふうにサイクルがあります。最近では洗濯機の中にヒートポンプの乾燥機を組み込んだものもありますから、外には干さないよっていう方も多いです。花粉症であったり、例えば道路の騒音や排気ガスがあって外に干せないという方もいますから、そういった方もありますが、ほとんどのうちでは、やはり太陽光線で洗濯を干すということが日常的だと思いますので、今日はそちらの外に干すということを基本に考えての動線の話にしたいと思います。朝洗濯をして、そのまま朝干すという過程。夜洗濯をして、夜そのまま干すという過程。それから、夜洗濯するけれども、一時的に室内に仮干しをして、朝外に出すという、だいたい3パターンの干し方がよく、話として聞こえてきます。この洗濯の一連の動作、基本的に機械任せになっているのは、洗うというこの洗濯機の部分だけなんですね。したがって、洗濯機の置き場だけを考えた間取りは全く使い物にならないということです。その後、干すまでの距離、そして取り込んで、
畳んでしまうという一連の動作を連続的にこの動線で考えてみる必要があります。